日が来ました。バッてった。え、バッた。おめでとう。ありがとう。寝起きで。はい、今日はね、まあ、お外には行けないんですけど、お家の中でね、楽しく、はい、美味しいものをいっぱい食べて、はい、過ごしたいと思います。はい、はい、髪やばくない？やばい。今日やばくない？ちょっと落ち着いてる。今日は今日落ち着いてる。いつもね、やばい時はね、すごいのちょっと部屋暗くてすみません。今ね、起こしたばっかりなので。今日誕生日です私の。ねえ、何歳になったんですか？11歳になりました。おお、もう天才とは言えなくなっちゃったんで。そうだね。11歳って何て言うんですか？教えてください。ワンワン、ワンワン歳。なんかやだ。なんかやだ。何ワンワン歳って。犬やワンワン。いいじゃん、シロコロみたいな。いやだ、白コロみたいで可愛くない？可愛くない。可愛くないか。じゃあなんていうの、いいんじゃない？じゃあ12歳で。あ、8歳は野菜でしょ、9歳は臭いでしょ、10歳が天才だよ。何ワンワン歳って。じゃあなんて言えばいいの？だからそれをみんなにね、うん、みんなに聞きたい。あ、みんなに聞きたいのね。あ、コメント書けないんだっけ。そう、 YouTube はコメント書けないんですよね。あ、そう、そうね、残念残念。はい、じゃあお風呂に入るんだよね。朝、今日は朝風呂ですね。朝、はい、きれいにしてから。はい、じゃあお風呂に入りましょう。はい、はい、というわけでね、お風呂入ってきて髪をちょっとねセットしてみました。はい、今日はリボンですか？今日はリボンです。誕生日らしくね、リボンをつけました。はい、はい、でメイクはまだなんかしないそうですね。メイクはしません。はい、あ、今日はするんですけど、今はちょっとまだ朝だからね。ウームさんの方から、はい、所属しているね、事務所の方から誕生日プレゼントが届いたので、ありがとうございます。それをね、ちょっと開封してみようかと思います。はい、こんな感じでして、じゃんじゃん、かわいいピンクの、ね、はい。でこれはね、ちょっと開封動画はまた別になりますので。あ、別になるんですか？はい、開封した動画は別の動画をご覧ください。はい、はいはい、いちご飴リベンジですね。作ってます。はい、いちごね、買ってあったので。あ、出ちゃった。はい、じゃあ出来上がりを楽しみにしてください。はい、うまくできるでしょうか？ねえ、どうだろう。をつけると、うん、どう？一回でいいんかな？でもうこれでもう、うん、かな、どう？かな。まあ、とりあえずめっちゃ色ついちゃったね。やばいね、今回色ついちゃったね。やりすぎ？でも前回と変わんないよね。うん、前回と変わんない。でも超真っ黒になっちゃったね。なんでだ？火が強かった？わかな？わかんないけど。一応中火だったんだけど。ちょっとじゃあ氷水をね試してみたいと思います。はい、いいってね、なんかコメントに書いてあって。はい、全部ね、はい、やりました。水をくぐらせてね、氷水に、はい、ちょっと食べてみて。どう？いただきます。うん、どう？なんか歯に全くくっつかない感じでしょ。うん、成功ですね、これは。やっと成功しました。前はね、もう本当に歯にべちょってくっついちゃって、やばく食べられなかったよね。うん、今回は本当全くくっつかず、パリパリ言いますね。言います。いい感じ、美味しい。美味しい、程よい甘さで。うんうん、いい感じで成功です。成功です。やったね。やったね。じゃあお誕生日おめでとうしなくちゃね。はい、
ピーバースデートゥー。それケーキじゃない？ケーキの時にそれ歌おうか。乾杯しよう。じゃあリミちゃんとしほちゃん乾杯しよう。今飲んじゃったんだけど、はい、行くよ。乾杯。おめでとう、しほちゃん誕生日。今の時代思ったんだけどさ、今の時代 KP って言うべきだった？ KP？ うん、乾杯。あ、今の時代 KP で迎えろ。 KP ってやるの？うん、電気ついてない、暗い。今の時代 KP だから迎える。そうなの？乾杯を KP って言う。じゃあしほちゃん今日はお誕生日おめでとうございます。 KP リーミKP だよ、リーミは。 KP 恥ずかしいね。パパも KP。 KP キャビル、キャビル。今日はね、ピザとこの後お寿司も来ます。はい、そんなまあ、昼も夜も今日はピザとお寿司です。はい、ではさっきじいじとばあばがね、ケーキ届けてくれたので、ケーキも後で食べたいと思います。はい、はい、じゃあまずピザ食べちゃいましょう。お腹空いたので。いいですか？はい、いただきます。どうぞ召し上がってください。好きなもの。伸びない？伸びない？味濃さそうだね。照り焼きだね、これ。うん、照り焼きチキン頼みましたね。うん、しほちゃんのリクエストで、今日はケンタッキーとピザとお寿司全部食べたいって言われて、で、朝パパがケンタッキー買いに行ったんだけど、近くのケンタッキーやってなかったでしょ？うん、イオンがね、閉まって、うん、あ、イオンが食料品以外閉まってるってことか。なので買えませんでした。はい、はい、なので今日はね、ピザとお寿司と、しおちゃんのリクエストしたキュウリ。なぜかキュウリが大好きでね。見てください、こうキュウリ山盛りを味噌で食べるのがマイブームなのね。で、あと今日ね、いちご飴も作ってバッチリ成功したので、はい、これも食べます。今日キュウリ12本買ってきてもらいました。キュウリ10本以上買ってきてって言われたわね。言ったわね。はい、じゃあゆっくり食べたいと思います。バイバイ。はい、ということでお寿司来ました。じゃーん、お寿司来ました。美味しそう。食べれるか。もうピザとお寿司のフルコースでございます。ケンタッキーはなかったんですけどね。はい、でもしほちゃんさっきからキュウリしか食べておりません。おいしいじゃん、キュウリ。そうね、いいことですね。はい、じゃあお寿司もいただきたいと思います。ね、こっちは味ついてるの？うん。ということでね、今からね、軽くメイクをしたいと思います。生放送あるんで、ちょっと軽くしたいと思います。でね、さっきさやちゃんからね、おめでとうライン来ました。誕生日、ありがとうございますって感じね、かわいいです。ありがとうございます。ということで今からその返信をしたいと思います。
はい、完成。完成しました。あ、今から TikTok を撮りたいと思います。練習できてた。寄り目できてた。ここ寄り目なの？そう、寄り目なの。ここできるままこうやってね。だってこうできない。ママできないよ。あ、やっちゃった。若いよ。若い？恥ずかしかった。だってめっちゃ恥ずかしいでくんだよ。ごめん、いつも一人で撮ってるからね。そうだね。見られてると恥ずかしいもん。そうだね。ママのせいだからね。めっちゃ顔赤くなっちゃった、しおちゃん。恥ずかしかった。ピン。見てこら。ん？こら。コロお腹ばっかんだね。カロン。カロン。何って感じなの。耳のコアがアップだった。眠いね。眠い。ああ眠いね。でもあと3分だ。もう無理。うん、実感湧かないです、ぶっちゃけ。え、もう11歳？リーミー？リーミー？今日誕生日だから。11歳です。もう11歳になっちゃったんだよね。そうなんですよ。かわいいね。かわいいね。かわいいね。よし、じゃあ今テレビにコメントが見れるようになった。ほんとだ、はい、お、すごい見えるね。いちごかびました。え、いちごかびました。かびちゃった。かびちゃった。いちご飴作る。いちご飴美味しいよね。うん、美味しい。ももかちゃんに電話して。こんな感じでテレビでね、いきます。犬が主役に。はい、ですね、今日は生配信をもう1時間半ぐらいやってしまったので、うん、今からご飯なんですけど、あの今日はねケーキも食べたし、あのお腹もねそこそこ空いてないんですけど、お昼の残りを食べます。今日はピザとお寿司ですね。はい、はい、はい、ごめんなさい。ん、しーちゃんこの色じゃないの。私食べちゃった。はい、じゃあ食べましょう。いただきます。いただきます。はい、生放送の時に2時間半やったね。今日2時間半もやった。4時からやってた。あ、そっかそっか。その配信回せたらもうすごい時間やってた ね。いただきます。はい、その中で夜ご飯を食べてるところを見たいっていう方がいらっしゃったので、うん、ちょっとだけねご飯食べてるところを、はい、撮りたいと思います。といっても残り物です、今日は。っていうか、うん、お昼のね、うん、おいしいよね。わさびもっと。あ、わさび、はい、どうぞ。ありがとう。はい、おいしい。うん、ゆみちゃん、お寿司からいきますか。はい、ヒロン、ダメよ。いいよ。これ
マルゲリータかよ。マルゲリータ、うん、おいしい。まあ、ピザの方がおいしいかもしれない。残り物だし、両方ね、残り物なんだけどね、うん、それでちょっとね、硬くなってきちゃった。お寿司？うん、ほんと？うん、結構冷めちゃった。うん、まあしょうがない、多少はね、うんうん、はい、じゃあこんな感じでね、はい、残りも食べていきたいと思います、うん、はい。はい、ということでごちそうさまでした。はい、ご飯食べ終わりました。はい、ということでね、ひまちゃんから LINE が来ました。お誕生日おめでとう。ありがとうございます。じゃあ返信しましょうね。はい、くるよ、うん、くるよ、うん、オッケー。はい、あとしぶちゃんの21日の日も1,2,3 あと4時間に迫りました。今8時になりました、もうすぐ。はい、はい、でももうあとはお風呂入ったり寝るだけになりましたね。はい、はい、じゃあもうちょっとね、まったり、はい、今漫画見てた？うん、アニメ見れました。何のアニメ見てるんですか？盾の勇者の成り上がり。ああ、今日見てたやつ、午前中。はい、今それにねハマってるそうなので、もうちょっと見たいと思います。はい、火曜日だよ。これがほらすごいやつ。これもあの評判良かった。危ない。はい、ただいまの時刻22時49分です。もうすぐ11時ですね。はいはい、あと1時間ちょっとで誕生日終了でございます。でも明日ね、あの7時に一応平日起きてるので、もうね、はい、寝ないと起きれなくなっちゃうからね。はい、そうです。はい、ということで今日一日どうでしたか？まあどこにも外には一歩も出てないんですけど買い物もパパが行ってくれたし。そうですね。はい、まあこういう誕生日もね、また何年後かに、11歳の誕生日って家にずっといたけど、それはそれで楽しかったよねって言えればね、それよりいいかなと。こういう誕生日もね、人生の中でね、何回かあってもいいのかなと。はい、はい、前向きにね。前向きに、はい、考えましょう。というわけで、はい、誕生日のね、1日はこれで終了です。終了でございます。もう明日から誕生日じゃありません当たり前だけど悲しい。はい、でプレゼントはさっき頼んだので届き次第ですね、はい、皆さんに、はい、しほちゃんはあの何をもらったのか、はい、あの家族っていうかパパとママから、うん、はい、ご紹介したいと思います。はい、はい、じゃあおやすみなさい。バイバーイ。バイバーイ。キスといい天気いいよ。Okay. バイバーイ。ママがすごい、えすごい、なんかこれがすごいお化けに見える。やだ怖いじゃあね、バイバーイ。